小原さんのリスナーでホモなんて喜びますよ。じゃあマサさんもじゃあホモ。いや自分はいやもう一生懸命本当に少子化問題高齢化は高齢化問題は我が県のみは我が県のみならず西宮日本人の問題じゃないですか。マスさんはどうですか、その日本の高齢化問題少子化問題についていかが思われますか。自分が何とか解決できるんですかね。いやその子供を作るっていうあの日本の高齢化問題引き起こしてるのはね、もしかしたら野獣先輩が原因かもしれない。何でも野獣のせいにして。YouTuber でやってなかったですか、なんか小学生が野獣先輩になるんですみたいな。え、どういうこと？なかったですかね。野獣先輩。将来野獣先輩みたいになりたいですみたいななんかあった。確かに。そんな小学生 YouTuber ほど。やばいね。頭おかしいですよ。びっくりした本当。じゃあ何その YouTube の動画内で行き過ぎとか言っとる。やばいっすね。やばいね。世も末だほんと。ただのね、学生のあのお金のない AV 男優やけん。憧れる要素ないんだけど。まあ、でもマスさんもやっぱそのあったやつか、その野獣先輩に憧れる日が。憧れた時が。いや、憧れたことないですよ。なんか面白いなって言われてた。ああ。小学生でもその子供の頃のなんか夢とかなかったですか、そのこれになりたかったとか。でまあ今も自分は年齢的に言えばあれですけどね、何サッカー選手だったですけどね。おお、はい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 。あと今爆撃中やけんね、外であの外出らんかったね。まさに外。いや待って爆撃中やけん一回入った方がいい、入った方がいい。普通にね当たるけん、この爆撃。やばい。ああ最悪。で二人おる、二人こう。よいしょ、みなずうとどこおるってき目の前、自分の目の前ですね。あーそこか、今、止まったね。中中やろ、中入ってやるってき、まじね。一人ですね、今のとこ。あ、出たわ敵。下っすね。いや、なんかいますね。ナイス。アイテム補充させて。あ、おったぞ。あ、これやん。ボット。いや、あれ、ボットじゃなくて？なんか構えろ。ダーリエなんか4スコ、どっちもさ、俺今4スコつけてる。見づれえ、マジ。あ、ボット。クソ見づらかった、今。なんや。左ですね。あれ、ボットやね。ボット隠れるんすね。え、ボットね、勝手に動くけん。うん。入る。あ、いますね。おー、何あっぶね。あー、ダリ無理スコールやん。あー、ダリあー、ぶて。あー、ナイス。あー嘘つけ、絶対見てたぞ。あ、これ、取りてぇな。包帯取りてぇ。よいしょ、行こう。インフル誰かあった、あ、インフルなっとった。そら誰かったんや。大丈夫今は。あれ渡らんといけんけどさ、通れねえし、ここは。ダリーとこ入った。ダリーところ、刺されてたね、ジンさん。ほんとこの効果で、何の効果、なんか融合であったよね、それ。何もできんくなるやつ。サイバーブレーダーか。え？いやー、YouTuber っすね。
ふざけんなよマジ本当。やーべえもう本当今。